シチューさん、仙女の人形が持つ楽器はもう決まっているのですか？なきお言葉、ありがとうございます。正解の準備に参加できるなんてとても光栄ですわ。ええ、頑張って学びます。国主の情緒がまた不安定な状態になって、あなたに会いたがっています。どこに行ってたんだ。あなたがいないと、姿が見えないと、いい発想が浮かばない。鏡、鏡を持ってるか？鏡をくれ。なんてひどい姿だ。私が天才？国主？今の私を見てみろ。こんな天才がいるか？誰も信じないだろう。音楽の天才と言われてきた蓬莱の国主は狂気に落ちた。まともな曲を作れない風天だ。あなたがいる限り、私は狂気に惑わされない。そうだ、私はあなたがいる限り。演奏させてくれ。なぜだ、頭の痛みが取れない。何も思い浮かばない。あなたが姿を消したから私がこんなにも苦しむことになったんだ。才能が微塵も感じられない。あまりにも下手すぎて、私が教えてやらないとな。そこに座るといい。立ったままでは疲れるだろう。話がある。
変な騒音で私の耳を汚さないでくれよ。あなたの方が寒がりのようだな。それは私が生まれ持った力だ。音楽が表現する境地をリアルに観客に体験させることができる。簡単に言えば、五感で音楽を堪能するということだ。だが、私の心は病に侵され、その具現化する力も弱まっている。私が聴衆に見せる景色も、だんだんと暗鬱なものになりつつある。私の性敵は、それを口実にして、私の力に疑問符を投げてくるようになった。だから、あなたは私にとって、とても大切な存在。私は蓬莱から出られない。これほどの盛大な宴席文化を残し、訴状音声部という華麗な鑑賞用料理を楽しんでくれるのは蓬莱だけ。人間界にはない。空想にもない。そんなことは知らなくていい。国主、曲の練習の時間になりました。私は用事があるから、あなたは好きにしていろ。